下関の夏が最高すぎてこのまま終わらないで。私は田舎の納屋でアートカフェを開く31歳独身女子。今日はコーヒーを勉強しに石の上のコーヒー屋さんへ。コーヒー豆の並び方が非常に綺麗。そして何よりお兄さんイケメンが入れたコーヒーなんてうまいやろがい。そして帰ってからは近所の金本さんと一緒にバーベキュー。獅子肉もあって本当に豪華。エネルギーチャージしてから海に入る。めちゃくちゃサイコパスいた。暗くなってからは唐戸市場付近で地元の花火大会。大人数で行くお祭り最高。帰って源流と友人とちょっと遊んで花火大会第2弾。空を見上げるでっかい花火も最高だけど手持ち花火も負けてない。遊んでくれてありがとう。次回、落石の岩を除去しながら進む1000人だっていそうな秘境。正直言って最高。